こんにちは、言葉のファンタジスタ、まゆみです。私の部屋へようこそ。お帰りなさい。さあ、今日もお疲れ様でした。皆さんいつも本当にお疲れ様でございます。ということで、ねぎらいと元気になる言葉を、もう言葉のシャワーを送りたいと思います。本当にあなたはいつもよくやっていて、本当に素晴らしい、よく頑張ってます。あなたのためにちゃんと時間を作ってあげてください。本当に素晴らしい、あなたは素晴らしい。本当にみんなに元気をあげていて、みんなをねぎらっていて、心遣いを持って、優しく気を配って、より良くなる自分っていうのを頑張ってるあなたは本当に素晴らしい。どうぞどうぞゆっくり自分を癒してあげてくださいね。本当にお疲れ様です。あなたは素晴らしい。あなたは素晴らしい。本当によくやってます。あなたの素晴らしさ、あなたの素晴らしさはいつもキラキラと見えていますよ。あなたはいつも頑張ってる。そしていつも一瞬こうやって毎回毎回カットカットカットって言って、現実世界にのめり込まないようにしてください。そして自分のいい気分、どんな風に望んでるかっていうところに戻ってください。あなたは今どうしたいのか。本当に人のためにあなたはよく頑張ってる。人のために頑張るだけじゃなくて、自分のためにも頑張ってください。自分のために何か望みを叶えてあげてください。それがとっても大事。その自分が満たされてるものが人につながります。人は何も言わなくても、その存在がどんなものが出てるかっていうのを敏感に察知します。あなたは本当は素晴らしい人だし、いい人だし、本当に自分のことを大切にしていい人なんですよ。自分のできる、自分以上のことを頑張ろうとすると、それがギクシャクしたりとか、苦しみになったり、イライラしたり、怒りになったり、攻撃になったりして、自分にエネルギーを与えてない分、人からエネルギーを取ろうとしてしまうんですね。そうじゃなくて、まずは自分をちゃんと癒してあげて、自分は素晴らしいってことを認めてあげましょう。子供が素晴らしいから私が素晴らしいわけでも、仕事が素晴らしくできるからあなたが素晴らしいわけでも、条件があるから素晴らしいわけではないんです。あなたはすでにすごく素晴らしいっていうこと、自分をちゃんと見て、自分を褒めてあげて、小さなことができることを本当に自分に、褒めてあげる、よしよしってやってあげることがすごく大切です。まずは自分を見てあげることからしか始まりません。誰かにエネルギーを奪うようなことはしてはダメ。あなたはあなたで素晴らしいんだから、そんな攻撃のエネルギーを出したって仕方がないでしょ。それは人の攻撃をしてるってことは自分を攻撃してるんですよ。なんでできないの、どうしてできないのって攻撃するってことは、自分を攻撃してるのと一緒だから、自分にまず優しくなって、その幸せなエネルギーで、存在だけで癒されるような存在にあなたはなることができるんだから、深呼吸をしてリラックスをしましょう。だから今日よく頑張った、あなたは本当によく頑張ってると思います。でも無理しないでください。自分以上のものになろうと思わないでください。あなたはあなたで本当に素晴らしいし、あなたが力を抜けば周りが助けてくれます。あなたが頑張ろうとすればするほど周りは遠ざかっていきます。力みはダメ。細胞と細胞の間にも液があるんですよ。そこがあるからこそ細胞と細胞が動きができるわけですよ。運転にも、このドライブにも、このハンドルにもね、遊びがあるから運転できるわけですよ。きっちきちにやったってみんな息苦しいだけですよ。だからちゃんとリラックス、遊びの部分を大事にしてください。自分を喜ばせてあげてください。小さな喜びでいいから、まずは自分にやってあげてくださいね。あなたは本当に頑張ってます。お疲れ様でした。どうぞゆっくり寝てください。ではね、アディオース。